1, this is Dark World 523. With more Danganronpa 2, goodbye to spell. We are venturing down to the next trial. Which Nagito thinks is suicide, but I don't think it is really. It can't be really. If it is, then I'm just done. Oh, also, I did more research on Danganronpa 3. I lied. I thought it was the game. No, it's the anime. Yahoo! Which I'm assuming take place after this? Maybe? I saw Twitter feeds about it. I immediately closed that. Because, no. I don't care if you're Cheshire Rabbit. Kura, kura. But, yeah, I'm going to watch the anime after my let's play of this, cause I'm worried on how much spoiler there might be. What? I might just leave. Can we just go with the trial, please? Cause I'm interested now. Yes, thank you. Show me dead bodies. Oh, thank you, phone. I should really turn that off. Oh, duh. Yeah. Oh. Nekomaru Killer is one of us. I love how he saw everyone else that died. I'm still confused on who that Byakuya is. Yes, you can, Hajime. No red any, say my progress. Do we have any skills? What the? Thank you, controller. No, of course I don't. Why would I? Let's just go. And you gonna tell us about this? Yes, he is. I don't need to know. Oh, goodbye, Monami. <笑>不在は私じゃないよね。今の俺があるのは、二代のおっさんが体を張って、俺を守ってくれたおかげだ。その敵は俺が取る。絶対に犯人を突き止めてやっからな。いいか、華麗に釣られたわけじゃねえぞ。 You are tempted by the curry. マリさん、何やらすごい量のよだれが。おい、まずは事件の流れを追ってみねえか。Please do, because I don't remember anything that happened. ひなたさんとななみさんも一緒でしたよね。ひなたのやつはそんな早朝からソニアさんと一緒なんですか。まさか昨日の夜からずっと3人で。Wait, what? <笑>俺たちはたまたまマスカットハウスの1階であって、一緒にタワーに行っただけだ。そういうわけで、その3人で2代さんの死体を見つけることになったのです。その直後に死体発見アナウンスが流れて、それを聞いた尾張さんが駆けつけてきたんだよね。死体発見アナウンスだったら俺らも聞いたぞ。確か連絡エレベーターが故障してるのが分かって、 八王城し、で、とりあえずタワーに行ってみることにして、いちご回廊に向かってみたんだけどよ。いちご回廊のスイッチまで壊されてやがったんだ。おかげでどこにも行けなくなっちまった。せめて連絡だけでも取れないものかと思い、ラウンジの電話に目をつけたというわけだ。
So as always, I'm trying to think of who the killer might be. Both entrance to Grape House to Strawberry House were destroyed on the other side of Grape House. That means the murder happened in Strawberry House, blaming on either the girls or me. But what was the point in destroying the elevator? Hey! They're not going to confess! Monokuma didn't use Mechamaru portrait name. 無駄話をしている余裕はなさそうだよ。今回の事件は疑問だらけだからね。疑問だらけというより、私には疑問しかありません。じゃあ、そんなソニアさんでも大丈夫なように、一番わかりやすい凶器の話から行きましょうか。は？だって凶器はもう、はっきりしてるだろ。は？ナギトフサダ。なんだよ。だって凶器なんて一目瞭然だったじゃねえかよ。 You can tell. Oh, is it the hammer? Cause that's the only thing that was actually there. Well, not really, but oh well. Yeah, new looking hammer, right? まずは凶器をはっきりさせるか。凶器なら現場にドンと落ちてたろ。あの柱だな。じゃなくてハンマーだよ。 犯人は現場に落ちてたハンマーで2台をめった打ちにしたんだ。意表をつければ可能性はありそうですね。If that was the case. そう、2台の意表をついてのめった打ち。 Then, 凶器に関してはこれで決まりだぜ。 Hang on, Neo. Hammer, hammer. Let's see. Oh. Yeah, it's clean. So what? The hammer in the tower was the weapon, like he said. It looks like it, that's in the case, but... What do we have here? There we go. Just like I figured. I need a drink, cause fuck this. The game is going to kill my dough. The hammer look new, you fuck. Well, that too. Oh, yeah, Then what's the point of leaving the hammer there? だったらオイルだけ拭いても意味ねえだろう。怪しまれるのが嫌ならハンマーごと処分するはずだ。Exactly。ちびっこギャング。俺か？ Is that a reference to something? I bet that is. I'm gonna let this play out while I look this up. No, you won't. もしかしたらあのハンマーが凶器だとか勘違いしてんじゃねえかと思ってたな。時間の無駄だったようだ。 Thank you. では、イダイさんの殺害に使われた凶器とは Okay, let me see. 何だったのですかね。 Baby gangster. I'm done. No, I'm done. Goodbye. Goodbye, internet. Oh, so Baby Gangster is a reference to some black rapper, I believe. Goodbye, I'm done. No. Yeah, he comes Japanese. The man's black.
Hold on, boy. オイルがついてないから凶器じゃない。なら逆にオイルがついてるものが凶器ってことだよね。Wait, what? Shit, that? Fuck. しまった。The pillar, right? そうか。Yeah. See? I'm smart. 他にオイルがついてたものなんて、あそこで倒れてた柱ぐらいだったぞ。だったらあの柱が凶器だ。How did they pick that up? 柱でぶん殴られたんだ。 Two people can pick it up. 人だまりもないが、筋肉操作で 100% 中の 100% にでもならない限り、あれを凶器とするのは不可能だ。なんでだよ。Girl? 俺と一緒に試しただろ。 No, she doesn't remember. なあ、確かにあの柱はクソ重かったな。Thank you, I never knew it was heavy. だけど、それを持ち上げられそうな奴が一人だけいたはず。誰のこと言ってんだ。She's talking about Mecha Maru. 未来のおっさんロボットバージョンだ。あいつの超絶パワーなら柱ぐらい楽勝だろう。No, I'm pretty sure Monokuma can, because of his muscular form. あいつが持ち上げてどうすんだよ。その柱で自分を殴ったのか。つまり、あれは2台の自殺だったと。Nagito, shut up! バカ言ってんじゃねえよ。あいつは自殺なんて真似するようなやつじゃねえ。じゃあ、2台が柱を持ち上げられたところで、事件とは関係ねえじゃねえか。Yeah, but what if the pillar got destroyed during the attack? まあ、それもそうだな。No? Okay. なんだそれ。No, don't think about what Nagito said. けど参ったな。オイルがついてた柱でもねえとなると、他に考えられる凶器なんてねえぞ。あの、何も持ち上げなくても。え？どうです？マジか？マジだと思います。No. そうか。やっぱ俺の勘が当たったってことか。Your gut feeling was nowhere close to it, but sure.ソニアに任せたぞ。あの柱が凶器だって証明してやる。Oh man, I can't wait to hear this. わかりました。では気合を入れて。ソニア、行きます。I really can't wait to hear this. Is she going to talk about the fragment? 柱を持ち上げる必要などありません。持ち上げることが叶わないのなら、それで殴るなど夢のまた夢だ。柱を倒したとしたらどうでしょう。二代さんの頭を狙ってガツンとです。倒すくらいなら俺にもできそうですよ。あの柱の重さを考えればかなりの威力になるかもしんねえな。ソニア、やるじゃねえか。俺はワクワクしてきたぞ。 No, that can't be it, can it? Yeah, how did me doubt it? 必要などありません。持ち上げることが叶わぬのな。 Gotta be that, right? それで殴るなど夢のまた夢だ。 Let's find out! 柱を倒したとしたらどうで、二代さんの頭を狙って。 I pressed the wrong button. My bad. あの柱の重さをかなり威力になるかもしれねえな。Learn how to do stuff correctly. 俺はワクワクしてきたぞ。柱を持ち上げる必要などありません。Oh, okay, that's how you do it. 持ち上げることが叶わない。 Have to remember. それで殴るなど夢のまた夢だ。柱を倒したとしたらどうでしょう。 Okay, there we go. それは違うぞ。 I was worried now. 柱を倒して2台にぶつけたにしては、あいつの体の上に破片が散らばってなかったよな。Exactly. え、破片で、柱の破片は2台の体の下には散らばってたけど、あいつの体の上にはなかったんだ。もし柱を倒してぶつけたなら、逆に破片はあいつの体の上に散らばるはずだ。Gay. はじめ、don't say that.
私も一瞬だけその方法を疑ったんだけど、でもそうでしたか。私の It was a nice try though. でもねえなら、犯人はあの柱で。The pillar is no weapon, damn it. いつまで柱にこだわってんだよ。いい加減諦めろっつの。諦めるわけにいくかよ。二台が柱で殺されたのはどうして間違いねえんだ。なんとなくそんな気がすんだよ。なんとなくって肌の勘じゃねえか。でもその勘が外れているとは言い切れないよね。Oh, yay! You taught now. 柱を使って殺す方法なら他にもあるよ。単に君たちが気づいてないだけでね。本当ですか？ Was that a cross on Mikan's face? ならば問う。それはどんな方法だ？ I think that was a fucking medical cross on her face. It, bitch. It is. 君たちは本当に相変わらずだね。What? 自分たちの力で未来を切り開くことすらできず、ただ立ち止まってうろたえているだけ。The fuck you talking about? 才能の無駄遣いだよ。それで未来機関に立ち向かおうだなんて笑わせるね。What? なんだと。We're all fighting. Wait, aren't we fighting Future Foundation? そういえ、君たちの見せないのもごめんだし、仕方ないから手を貸してあげよう。ああ、こまえだよ。てめえは一体どうしちまったんだ？ He saw something. ちょっと前まではストーカーまがいの言動ばっかだったやつがよ。Oh yeah, this is he's not. 記憶になったよ。無知とは最大の恥であるってね。When the hell did you learn this? どういう意味だ ？When did he learn that? そんなのいいからさっさと教えろ。柱を使って殺す方法ってなんだよ。 The pillar wasn't used, damn it. あのね、それには柱だけじゃダメなんだ。 Okay, maybe I'm wrong and Nagito is the main character. そこにあるものを組み合わせることでようやく可能になる方法なんだ。あるもの？もちろん極上の狂気だよ。極上の狂気？ What are you talking about?それってファイナルデッドルームをクリアすると手に入るってやつだっけか。前田さんはその極上の狂気が何かご存知？僕はもちろん知っているけど、みんなだってそれを見ているはずだよ。シーネ、俺たちがそれ、そうだな、しっかりと見ているはずだ。なぜなら極上の狂気とは上気を超越させたことだからだ。そんなるカタリストから No, not right now. Stop it. エクスカリバーにより切り裂くもの、そう呼ばれる俺様こそが極上の狂気の名にふさわしい。高い神暗黒四天王を意のままに操る田中さんは極上の狂気なんかよりもっとすごいです。 Don't encourage him. そうか、なんか気に食わねえぞ。周りくでえのはやめてはっきり言えや。Yeah, please tell us. それをはっきりさせるためにも、まずドッキリハウスの秘密を解き明かさないとね。Secret. は？ドッキリハウスの秘密？まだ気づいてくれないの？しっかりしてよ。Oh, it's symbols of hope and incantation. The fuck you talking about? ひなた君はのぞいてるのか？ひなたはのぞいて？ Oh, he didn't tell you? I'm from the reserve course. これが終わったら。俺から話す。とにかくドッキリハウスのドッキリをしっかりはっきりさせればいいのですね。それなら心当たりがあります。ズバリドッキリハウスの構造のことでしょう。I think that's part of it, right? ストロベリーハウスから行けるストロベリータワーと、I think it is though. から行けるマスカットタワーは実は全く同じ建物で、そのタワーを中心に2つのハウスがつながっています。 No way.From Nagito's point of view, it was something that they wouldn't show me. そんなウルトラシーな構造こそがドッキリハウスの秘密で間違いありません。いやはや、その完璧なロジックもさることながら。Okay, stop, stop being thirsty, motherfucker. もちの論です。No, stop it.
I did? What? What proof? Oh. That one. I hit my microphone. My bad. それがドッキリハウスの秘密か。本当にそうなのかな。全く同じ場所ってのは変だろ。だって壁の色が違うじゃんか。Different color. それに床の色だって違ったぞ。Floor design. その辺の問題はもう片付いてんだよ。Shelter the problem. ロンパなんて10年早いぞ。I give you 10 years to argue with her.ストロベリータワーとマスカットタワーは実は全く同じ場所にあったんです。それがドッキリハウスの秘密か。本当にそうなのか。全く同じ場所だって壁の色が違うじゃねえか。No, I don't think any of those, but I think it's that for statement. ストロベリータワーとマスカットタワー実は全く同じ場所にあったのです。Yeah, there we go. Fucking game. あの二つのタワーって本当に全く同じ場所にあったのかな。どうして今さらそんなことを。お国を滅ぼされた裏でもあるのですか。さあ。ヒナタ、謀反は許さねえぞ。だって変だと思う。You're not even in your kingdom. Fuck off.俺たちがブドウ回廊からマスカットタワーに入った時、2台の死体はイチゴ回廊の扉の前にあったのに、後でイチゴ回廊側からストロベリータワーに入った時、死体はブドウ回廊の扉の前に移動してたよな。そんなの床が180度回転するとかそういう仕掛けがあっただけだろ。それならほら同じ場所ってことでも通じるだろ。数字だからどうしたの。そんな簡単な答えが正解だって本気で思ってるの。違うってことか。ほんと余計な口出ししちゃったかな。床が回転したわけじゃないならなおさらだ。ピースオブシェイ。もう一度建物の構造自体から考え直す必要が。鍛えおろう。 Thank you, Sonya。 ではこの推理ならどうでしょう。誰かが二台さんの死体を移動させたのです。How? 俺たちがマスカットタワーからストロベリータワーに移動するまでの間にか。でも俺たちはみんな揃って移動したはずだ。タワーの中の死体を移動させるにしたって。ではモノクマさんの仕業です。モノクマ can't do that。 私たちが移動している間にモノクマさんがせっせと中のものを移動させたのです。移動したのは二台の死体だけじゃないんだぞ。倒れた柱もモノクマが移動させたっていうのか。重くて運べないなら転がせばいいんですよ。ガオ。パンがなければスナック菓子を食べればいい。それと一緒なのです。You're not Marie Antoinette. Stop it. I swear, if this is Marie Antoinette in this form, I'm done. Oh shit, what are we using? Oh boy. Well, I figure out when the time comes. Oh fuck. So, I did, for some reason, wouldn't let me hit it.タイヤ物を動かすだけならいくらでも方法はあるはずです。柱なんて転がせばいいだけです。Oh, I think I know why that happened. I went out cut. 分けて運べば良いのです。モノクマさんの仕業で決まりです。ああ、あの短時間で柱や死体を移動させるのはいくらモノクマでも難しいんじゃないか。ヒナタさんはお忘れのようですね。モノクマさんは意外に力持ちなのです。未来の柱余裕のよっちゃんで動かせたのです。Oh shit, I'm just gonna be cool now. ヒナタさんはお忘れのようですね。
このクマさんは意外に力持ちなのです。未来のクマ型ロボットのパワーがあれば、柱や死体など現場のものはすべて余裕のよっちゃんで動かせたはずです。ドアナブ、ひなたさんは終わりだよ。なおこのクマさんは意外に力持ちなのです。未来の柱や死体と余裕のよっちゃんで動かせたはずです。Wait, there was a second statement. I saw that. Fuck.死体や物を動かすだけなら、I made my mistake。でも方法はあるはずです。柱なんて転がせばいいだけですし。Let's try this again, but let's do this。パーツで分けて運べばよいのです。モノクマさんの仕業で決まりです。Aha! This one I was running out too。あの短時間で柱やいくらモノクマ、ひなたさんは大きめのようですね。モノクマさんは意外に力持ちなのです。未来の柱や死体など現場のものはすべて。No, ah, fuck。しまった。Really? ひなたさんは大きめのようですね。モノクマさんは意外に力持ちなのです。James? 未来の柱や死体というのよっちゃんで動かせたはずです。Oh, oops. So, I didn't want to do that. 死体や物を動かすだけなら、いくらでも方法はあるはずです。柱なんて転がせばいいだけですし、未来さんもパーツで分けて運べばよいのです。モノクマさんの仕業で決まりです。What? I cut that line. 死体や物を動かすだけなら、いくらでも方法はあるはずです。柱なんて転がせばいいだけですし、二代さんもパーツで分けて運べばよいので、モノクマさんの仕業で決まりです。What the hell? What? 死体や物を動かすだけなら、いくらでも方法はあるはずです。I'm doing this as fast as I can. 柱なんて転がせばいいだけですし、二代さんもパーツで分けて運べばよいのです。このクマさんの仕業で決まりです。Well, I got four cursed enough. Ah, fuck! 死体や物を動かすだけなら、いくらでも方法はあるはずです。柱なんて転がせばいいだけですし。Oh, come on, let me cut. 二代さんもパーツで分けて運べばよいのです。このクマさんの仕業で決まりです。Ah, fuck!死体や物を動かすだけなら、いくらでも方法はあるはずです。柱なんて転がせばいいだけですし、二代さんも OK, I need to stop doing that. モノクマさんの仕業で決まりです。 Bastard! あの短時間で柱や死体を移動する。 Let me continue. いくらモノクマで、ひなたさんはお忘れのようですね。モノクマさんは意外に力持ちなのです。未来のクマ型ロボットのパワーがあれば、柱や死体など現場のものはすべて。 OK!ひなたさんはお忘れのようですね。このクマさんは意外に力持ちです。Is it really this? 未来のクマ型ロボットのパワーがあれば。No, fuck! ひなたさんはお忘れのようですね。このクマさんは意外に力持ちなのです。Maybe? 未来のクマ型ロボットのパワーがあれば。Ah, fuck! ひなたさんはお忘れのようですね。このクマさんは意外に力持ちなのです。未来のクマ型の柱や死体など現場のものはすべて。ひなたさんは I'm trying to help the cat. このクマさんは意外に力持ちなのです。未来のクマ型ロボットのパ柱や死体など現場のものはすべて。I don't remember if I tried that. ひなたさんはお忘れのようですね。このクマさんは意外に力持ちなのです。未来のクマ型ロボットのパワーがあれば。Nope, okay. Oh, shit. I will see you guys when I'm done. I've got it. 死体や柱、形あるものだけならまだしも、床に広がったオイルを持ち運ぶのなんて不可能だ。I thought I used oil though. Didn't I?I could have sworn I did. あの時移動したのは死体や柱だけじゃなくて、2台の死体の周辺のオイルもそうだった。
あんな風に床のオイルまで綺麗に移動させるなんてどう考えたって不可能だろう。だとすると持ち運んだって考えには無理があるかもな。 It's impossible to walk through all those。 すみませんでした。私としたことがすっかり暑苦しくなってしまって。大丈夫ですよ。暑苦しいソニアさんも素敵でしたから。 I'll stab you。 で、結局どうなったんだ。2つのタワーは同じ建物じゃねえってことか。そうとも言い切れないよね。 Nagito would know. He just won't tell us. 電子生徒手帳だけをタワーに残す実験が見事に成功しちゃってた以上はね。ああ、ちゃんと手帳は残ったままだったな。同じ建物でも別の建物でもねえならどういうことだよ。I have no idea. つかねえな。なあ、お前だ。He's not gonna tell us. Don't ask him. そう、いいよ。ドッキリハウスの秘密を解き明かすため、大ヒントを教えてあげよう。ヒントじゃなくて答えを言えっつーの。それだと意味ないんだよ。君たちにはちゃんと学級裁判をやってもらわないとね。僕が見極めるためにも必要なことだ。Damn it, phone! Shut up!Boy, if you don't stop talking about the trade, I'm gonna stab you. けどそのヒントって確かなのかよ。おめえだけが知ってるなんて怪しいぞ。それにはちゃんとした理由があるんだ。僕だけがそれを知ったのは、僕だけがそれに見合った行動をしたからなんだよ。Hmm? What are you talking about? Oh. そうか。お前が言ってるのって。ファイナルデッドルームのことだよな。お前はあそこで命がけのゲームをクリアして、そして何かを知ったんだな。He somehow survived Russian roulette with five bullets in it. そうなんだよ。その先で僕が見たものがヒントになるんだ。ファイナルデッドルームの奥にはコンクリートで囲まれた隠し部屋があったんだけどさ。Damn that movie stuff. I shouldn't be doing that. そこに意味深な小さな窓が。その窓からとても奇妙な景色が見えたんだよ。What was it? 奇妙な景色って？口で説明するよりも見てもらった方が早いかもしれないね。おあつらい向きにファイナルデッドルームにちょうどいいカメラがあったからさ。撮影してきたのか？あね。ほら、これだよ。Oh, what the hell? もう一度説明しようか。僕がこれを撮影したのはストロベリーハウスの1階、ファイナルデッドルームの奥にある隠し部屋からだよ。だけどさ、変じゃない？ドッキリハウスの構造がさっきまでみんなが考えていたようなものだとすると、この写真には辻褄の合わない点がいくつかあるよね。They're the same tower, right? じゃあ始めようか。シンキングタイムってやつ。Oh shit, That? Yeah, because I see nothing else but trees. ドッキリハウスの構造がさっきまで俺たちが考えていたようなものだとすると、マスカットハウスとストロベリーハウスはタワーを中心につながっているはずだ。つまりストロベリーハウスから見たらタワーの奥にはマスカットハウスが見えるはずなんだ。だってよ、この写真だとタワーの奥には何もない。マスカットハウスなんて影も形もない。なるほど。で、それだけかな。But another one? This. Shimatta! Damn it.
fuck. Jeez. Oh, hey, look at that. この写真を撮影したのはファイナルデッドルームの奥の部屋って言ったな。だとするとその場所ってストロベリーハウスの1階にあるんだよな。うん、そのはずだよね。だったらこんなのおかしいだろう。この写真はどう見ても1階から撮影されたものじゃない。もっと高い場所から撮影されたはずだ。うん、そう、すべてご名答だよ。Thank you. You piece of shit. まとめるとね、その写真が物語っている事実は、ストロベリーハウスの1階は高所にあって、しかもタワーの奥にはマスカットハウスなんてない。マスカットハウスがないだと、あれはモノクマのジャンが見せた幻影だったと。Yes. そこから先は自力で考えてよ。もう君たちは僕と同じ条件になったんだからさ。君たちが本物の希望の象徴なら、There we go again. Symbols of hope and quotation. ごく平凡な普通の高校生に過ぎない日向君でさえ可能なんじゃないかな。才能では劣っているとはいえ、君はさらにもう一つのヒントを知っているからね。Oh, oh.No, you didn't teleport. 突然マスカットハウスの2階に現れた時のことを言ってるんだよな。ちなみに聞いておくけどさ、あの時僕はどこから来ちゃったんだと思う？上の階からでしょ？目ざといね。気づいてたんだ。So both towers are the same, just not two separate ones. 三階からか。ですが、マスカットハウスの3階にはモノクマ資料室しかなかったはずですよ。これどういうことだろうね。Oh, oh boy. Oh, should I do this? Forgot. Oh, okay. Oh, nope. Set, how are you? Okay, why to jump? Man, it's been years since I've done a trial, so I don't remember much. Oh fuck! Damn it! Okay, I need to stop doing that. Cause it's annoying. Do Strawberry House and Grape House both exist? Yes. Even though they're the same, they have to exist.Come on, give me the next quest. Okay. Oh, ow. Ow. That was my fault, Dale.Alright, question two. Are both houses the same building or two different? From what Nagito's saying, they're the same. Correct? Yep. Oh, holy shit. Ah, fuck.Question number three. How they presented? Ah, shit. Vertical, right? Ow. Thank goodness I finished that before I died.
かったぞ。あの建物のドッキリハウスの秘密が。じゃあ聞かせてもらおうか。狛江田がストロベリーハウスから撮った写真にはマスカットハウスが見当たらない。 No shit, grape house is on the bottom, right? だったらマスカットハウスはどこにあったのか。 I ate it. 考えられる可能性は一つだ。 Oops. つまりストロベリーハウスとマスカットハウスは同じ建物の中の別の階に存在してたんだ。同じ建物の別の階だと。じゃああの2つのハウスは3階建ての別々の建物なんかじゃなくて、実は6階建ての1つの建物だってのか。そう考えると狛江田がさっきの写真を撮影したストロベリーハウスがある場所もはっきりするんだ。It's below. No, I'm kidding. しまった。Come on, game. It's a joke. I wasn't serious. マスカットハウスの上だ。そのせいでストロベリーハウスの1階で撮った写真がこんな高所からの写真になったんだ。ここはストロベリーハウスの1階であると同時にマスカットハウスの上にある4階でもあったからだ。まさか2つのハウスが縦に繋がっていたなんて。カジュアルダンベル。けどよ、建物の形はどうなるんだ。No, I'm sorry, I did that. That was offensive. ストロベリーハウスは四角形で、形の違う建物だから同じ建物とは考えにくい。四角形と六角形っていう別の形をしているせいで。同じ建物って発想が生まれにくくなってた。実際私たちだってそうだったよね。タワーの方はともかく二つのハウスは別の建物だって思い込んでたもんね。そんなドッキリハウスの特徴的すぎる構造を隠すためにモノクマは僕らをそこに連れて行くとき、わざわざ眠らせて外観を見せないようにしてたんだよ。ドッキリ大成功。Bitch. まさにドッキリハウスの名にふさわしいドッキリ感満載の構造でしょう。No. 本当なんですね。本当にそんな構造をしてたんですね。そうだよ。その2つのハウス、同じ建物の別の階に存在しているのでした。私の預かり品のところで勝手にそんな改築を。なんていうことでしょう。だったらタワーの方はどうなってんだ。ハウスと同じようにタワーも縦に重なってるのか。ああ、ストロベリータワーとマスカットタワーも同じ建物の別の階にあったはずだ。マスカットハウスの上にストロベリーハウスがあったのと同じように、マスカットタワーの上にストロベリータワーがあったんだよ。I'm getting more of a picture for this. だが、同じ建物の別の階ということなら、なぜ2台の死体はそのどちらにも存在していたのだ。ああ、ハムスターちゃんにはそんなこともわかんねえのか。よし、この俺がビシッとその謎を解明してやる。ソニアさん、見ててくださいね。はあ、そうですか。お好き？振り向かせてやる。活躍して絶対に振り向かせてやるからな。 I really can't wait for this. That's stupid too.俺がビシッと謎を解いてやる。 Please do. いいから早く始めろや。多分どっちかのタワーにあった死体は実はダミーの死体だったんだ。 No, I'm done. I'm done. Goodbye.偽物の死体ってことか。 I'm done. 死んだ2台の体は機械だった。部品があればダミーを作ることは可能なはず。さすがは田中さんです。汚ねえぞ活躍泥棒だ。で、どっちがダミーの死体なんだよ。なん、うるせえ。そんなのどっちでも一緒だ。Oh, oh, he's crying.俺がビシッと謎を解いてやる。
The hell do I use this time? I'm gonna need to taste something, but I might be wrong. Okay. That's not it. So, let's see here. Dummy. Mechanical body. Okay, I believe, yeah, I'm supposed to take something. So let me take that and hit it with dummy. It's probably the other way around, but oh well. Oh, I might be stupid. I don't know how this works. Okay, yeah, I'm stupid. I'm done. My poor health! Okay, well, I'm stupid.実はダミーの死体だったんだ。偽物の死体ってことか。死んだ2台の体は機械だった。部品があればダミーを作ることは可能なはず。俺がビシッと謎を解いてやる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 。俺
Oh, yeah, he's just one. I'm stupid. Good to know. Oh, fuck. My fucking poor health. 2台の死体はダミーなんかじゃない。それはソーダ自身の証言が物語ってたはずだ。え、俺の、ほら、俺たちがマスカットタワーからストロベリータワーに移動した時だよ。俺たちは死体が移動したと思い込んで。お前はその直前までマスカットタワーで2台の体を分解してたよな。お前がどう分解するかなんてわからないのに、それと同じダミーを用意しておけるはずがないだろう。ダミーを用意したのがソーダさん自身なら話は別ですけどね。ソニアさん、冗談がきついです。Oh, she's not joking, I don't think. 冗談ですよね。大丈夫、ソーダ君は犯人じゃないよ。だってソーダ君が犯人なら連絡エレベーターやイチゴ回廊のスイッチを修理しないでしょ。壊れたままの方が犯人にとってはずっと都合がいいんだしさ。そうですか、残念です。俺の方が残念です。だが2台の死体がダミーではないと分かったところで、肝心の答えが出ないのでは意味がないぞ。別の階にある2つのタワーの両方に2台の死体があった理由か。単純に移動しただけじゃないかな。死体が別の階に移動したってのか。Girl, ほら、そういう装置に心当たりない？同じ建物の別の階に移動する装置だよ。Elevator. Dump, all of you.Thing that transport, bitch, is elevator. Dumb. Can I have an E, please?
Oh, goodbye health. Fuck my health. Oh, fuck my health. Oh. Man, I have a lot of editing to do. No, I will not let you try. Yes, I know. Thank you. Elevator, damn it. Elevator? Oh, shit. I'm smart. Ah, oh, fuck. I needed that. Ah, oh, fuck. Oh, shit. Give me an eye. Goodbye health. No. Shit. I almost lost that eye. I would've been angry. No, she's not talking about an elevator. What is that? No. His body was transported by magic. エレベーターなんてどこにあるの <Girl? 笑>あのタワー自体だよきっとあのタワーの内部が丸ごとエレベーターになってたんだつまりあのタワーはエレベーターのように内側の部屋が上下する仕組みだったんだそれならイチゴ回廊から入ったとしてもブドウ回廊から入ったとしても同じ部屋にたどり着けるはずだろ片方から入れるときにもう片方に入れねえのはあのタワー自体がエレベーターだったからかそういやたまに回廊のスイッチを押してから扉が開くまで時間がかかった時があったけどそっかあれはエレベーターみてえに部屋の到着を待ってたのかなちょっと待ってくださいあのタワーの内部がエレベーターのように上下していたのならどうしてマスカットタワーの時に奥の扉にあったイチゴのマークがストロベリータワーの時にはブドウのマークになっていたのですか Girl? エレベーターのように中の部屋が動くだけならそこにある扉が変わるはずないな Only the floor move, not the doors. For fuck's sake. しかも事件後のマスカットタワーには奥の扉にチェーンが巻かれていましたよねですがストロベリータワーに行ってみたらそのチェーンもなくなっていましたそれだけじゃねえよな確かドアノブまで外れてたはずだ違和感だらけだな本当にあのタワーはエレベーターだったのか人や物を見るときは悪いところよりいいところを見ましょうなんだとだからさ何が変わったかは置いといて変わってないものに目を向けてみようよそれに何の意味があるんだよいいからいいからほら変わってないものにはどんな共通点があったっけ Wait, what? そうか。すべて床にあったものってことでいいのか？で？で？奥の扉はどうして別のものに変わったのか、
そこまでたどり着ければ答えは分かったも同然だよ。その答えはね、あのエレベーターの特徴にあったんだよ。へ？そうか。Yeah, there we go. そうか。あのエレベーターは床だけが動く仕組みだったんだな。No shit. 床だけが動く？ I kind of figured it out already.要は部屋全体がエレベーターになってたわけじゃなくて、動いてたのは床だけだったんだよ。だから俺たちはそれぞれのタワーでそれぞれ別の扉を見てたんだ。つまり1階のマスカットタワーの時は奥の壁にイチゴマークの扉があって、4階のストロベリータワーの時には奥の壁に別のブドウマークの扉があったってことだ。じゃあその別々の扉はどこに繋がってたんだ？オプス。外に繋がってたって言いたいところだけど、多分ただの飾りだと思う。ただの飾りなんて、どうしてそんなものを作る必要があるのですか？その扉がマークの示す場所に繋がってるって。私たちに勘違いさせるためだろうね。実際効果てきめんだったよね。そのせいで私たちは建物の構造を勘違いしてたわけだし。よくわかんねえけど、設計者の性格はひん曲がってるってことか。Yes, yes. だってさ、モノミ、そのせいにしないでください。あんたが責任を取ってください。では責任を取ってお前を抱こう。動けないじゃないですか。ハレンチなジョークをやめてください。 No, that's fine. ちなみにさ、あれにはどんな意味があったんだ？マスカットタワーの奥の扉にあったチェーンだよ。あれは僕らをストロベリータワーから遠ざけるために犯人が巻いておいたんだろうね。俺らを遠、実際のチェーンがあったせいでみんなはあそこには入れないって思い込んでたよね。犯人がイチゴ回廊のスイッチを壊したのもそう。僕らをストロベリータワーから遠ざけるためなんだ。全ては僕らをドッキリハウスの秘密から遠ざけるための偽装工作だったんだよ。タワー内に死体が出現したことによってそれまで考えられてた構造とは矛盾が生じてしまう。あの状況でみんながストロベリータワーに行けばその矛盾を目の当たりにすることになってしまう。そしてその違和感を手がかりに僕らが真相にたどり着いてしまうかもしれない。2つのハウスと2つのタワーが共に縦につながる一つの建物だったという真相にね。犯人はそれを避けたかった。だから僕らをストロベリータワーから遠ざけたんだ。そのためにスイッチを壊したり扉にチェーンをしてたのか。建物の構造を知られると犯人にとって不都合なことでもあったのですか？大いにあったはずだよ。だってこのドッキリハウスの秘密は二代君を殺した極上の凶器につながってるからね。待て、そこに話を進めるのはまだ早いぞ。めんどくせえな、もういいじゃねえか。田中さん、よろしくお願いします。さっきストロベリーハウスとマスカットハウスが縦に重なっていると言ったな。であれば両ハウス間を移動するための連絡エレベーターはどうなっていた？あの連絡エレベーターも縦に移動していたのであれば、それぞれのハウスで連絡エレベーターを背にした場合、同じ方向にタワーがなければおかしいはずだ。だが実際はどうだ？
マスカットハウスではエレベーターを背にして右手側にブドウ回廊があったが、ストロベリーハウスでは連絡エレベーターを背にして、つまりそれぞれのハウスにおけるタワーの位置関係が真逆になっているということだ。答えよ、これは一体どういうことだ。どういうことなんですか。Oh boy, thank you, Twitter. Gotta turn that off right away. Two つのハウスが縦に繋がっている。But then, let me see the accounts. Oh shit, where are they? That's not an account for off. Okay, yeah, we use that.連絡エレベーターを背にした場合、真逆の方向にタワーがありました。つまり貴様らの推論には明らかに矛盾があるのです。なんだよその鉄壁のチームワークは。2つのハウスが縦に繋がって、連絡エレベーターは横ではなく縦に動いているはずだ。If I could do that, there we go. それは違うぞ。あの連絡エレベーターはただ縦に動いているだけじゃなかったんだ。だよな、そうだ。俺か。Yes, you. ほら、お前は駒枝に渡されたコンパスを持って連絡エレベーターに乗ったんだろう。ああ、あれか。いや、乗ってから到着するまでの間に、なぜかコンパスの針が180度回転しててさ。180度回転。つまり、あの連絡エレベーターはぐるっと180度回転してたんだよ。多分、建物の外周に沿うようにして反対側までぐるっと回り込んでたのかな。それなら、もう片方のハウスに到着した頃には出口が反対側になってるもんね。そのせいでマスカットハウスに着いた時は右側に見えたタワーが、ストロベリーハウスの時には左側に見えたんだ。ああ、だめ、センサースリープ、や。回転しながら移動するエレベーターとかありかよ。ほとんど遊園地じゃねえか。だってドッキリハウスは遊園地のアトラクションの一つですからね。 Thank you, 実用性なんていらない建物だからこそこんな素敵なドッキリを仕掛けられるのだ。私も素敵じゃないですよ、この人でなし。人でなしと言いますが、そもそも僕はクマなので、性能な人とは違います。人とは違うのだよ、人とは。 Oh, okay.ドッキリハウスの秘密はもう終わったよな。2台を殺した極上の狂気ってなんだよ。あれ、まだ極上の狂気がわからないの。ほら、そのオクタゴンってのは何なんだ。それを聞いてねえぞ。ああ、そこから説明しなくちゃダメなんだ。オクタゴンのことを知っていれば簡単に分かっちゃう謎なんだけどな。Oh, easy. そうか。確かオクタゴンって八角形って意味だったよな。Oops. 日向君が知ってたとは意外だね。補欠が集まる予備学科生にしては博識なんだね。ついでに続きも聞いておこうか。オクタゴンの名にふさわしい場所はどこにあったかな。
Death. Wait, what? Shit, that? Shibata! What? Hmm. Oh. So, why not? So, Final Dead Room の奥にあるコンクリートで囲まれた隠し部屋のことか。なんで？ I don't even know what the question was. ほら、四角形のストロベリーハウスって六角形のマスカットハウスの上に乗ってるんでしょ？六角形から四角形を切り抜くと。Ah, okay. 八角形になるんだよ。そういうことだね。ファイナルデッドルームの奥にあるあの隠し部屋がオクタゴンの正体だったんだ。実際あそこにはいろんな凶器や道具が置いてあったよ。じゃあ極上の凶器ってのもそこにあったのか？ What was it? 少し違うかな。僕はオクタゴンで極上の狂気の正体を知ったんだ。知った？極上の狂気の正体はね、あのドッキリハウスそのものなんだ。つまり犯人はあの建物の構造を狂気にして二代君を殺したんだ。 What are you talking about? きっと犯人は僕と同じようにあの景色からドッキリハウスの秘密に気づいて、そしてその構造を利用した殺害方法を思いついたんだろうね。ドッキリハウス自体が狂気で、その構造を利用して殺した？だからこそ犯人は僕たちを建物の謎から遠ざけようとしていたんだよ。それにしても建物自体を狂気にするなんてなかなかスペクタクルな犯行だよね。Okay, calm down. まさに極上の狂気の名にふさわしいわ。 You're going back to insane.Oh, are we done with part one? Shit, about time. These trials get longer and longer. Yeah! Rude. Hey, 皆さんご一緒に。I will see you guys next time, so see you guys then.